皆さんこんにちは、近鉄特急ひのとりでーす。今回はゆっくり実況ではなく番外編、1年前に撮影した京都鉄道博物館の写真を見ていきたいと思います。それでは、行くぞー。まずは115系ではなく区間86形1号車。この車両の解説版には日本初の最大編成列車と書いてありました。車内はブロックシートで色は緑とオレンジ。やっぱり115系に似ているなー。あ、やべー、ちゃった。やー、もんだか。うわー、これは103系じゃなくて国鉄101系。101系は1957年に登場した国鉄車両。最初はもは90系と呼んでいたんですね。その後1959年の総合改正に伴い101系と改装されたんです。最初見た時103系かと思いました。そういえば323系今何しているんだろう。ゲホゲホ。ああ、なんか寒気が。まあいいや、帰ろう。おお、これは明治36年度から製造され国産初の量産型感謝の233号感謝ではありませんか。しかもこの車両は国の重要文化財として指定されています。これはすごい大型。よし、写真撮ろうと思ったら容量ゼロ。うわー、これはみんな知っているゼロ系新幹線。1964年東海道新幹線が開業に合わせて開発した初代の新幹線。その同期に世界初の高速鉄道専用車両でもあります。やっぱり何度見てもかっこいいなぁ。さすが新幹線ですね。あと、なんでこんな撮り方したんだろう。それについては気にするな。誰？これは、かわいい。はい、次行きましょう。これは B52 型蒸気機関車。前に115系さんが語っていたので、今回は説明省きます。やっぱり僕は B52 型蒸気機関車がお気に入りなんですよね。でも、いろいろな蒸気機関車があって迷いますわ。あと一番思ったのは、115系さんの語り話が長い。はい、今回の動画はこれで終わります。なんか解説などが雑でしたが、しょうがないじゃないですか。中の人生活などで忙しすぎて編集する時間がないんですよ。あと、他にも写真があったような気がしたんですけど。まあいいや、最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた、どう？あの車両、ついに空飛べるようになった。